停車ペーサー470キロ、マイナス6キロ、松本弘樹51キロ、4番ダノンカジリア528キロ、プラス2キロ、クリスチャンテルイロ54キロ、5番のマンガンシュープロ444キロ、上限が鮫島勝馬55キロ、6番モンゴール472キロ、マイナス2キロ、マダリュージ55キロ、7番中和フライヤー504キロ、マイナス18キロ、荻野拓は55キロ。8番アクリル・ユーペル444キロ、マイナス4キロ、藤岡雄介55キロ。9番グレイス・ルイー472キロ、増減なし、岩田未来55キロ。10番ベルライダー476キロ、プラス6キロ、安藤武豊54キロ。4番ダノカジリアは528キロ、展開がプラス2キロ、安藤はクリスチャンデブイロ54キロです。金は10頭の出走となっています。阪神の勝ちです。ダート1800メートルの2勝クラス戦、メンバーをご紹介しました。ダートの2勝はダイヤモンドですが、当然ラビッシュを見えています。勝ちです。発走まではしばらくお待ちください。わずかに好ダッシュ、5番のワンダーシエンプロ、内から1番のマーチリリー、今日も先手を取りに行きます。前の2頭を捨てらしました。3番手が広がって3番ケイシャクエスター、4番ダロンカジリア、この一角外に6番モンゴール、前に迫っていって大きな集団となりました。スタート前から1コーナー、中盤インコースの2番のピッチメイデンがつけて、外は9番グレースリーが続いていって1コーナーカーブ、今しきれて8番ラフリックベルが後方の追走、1コーナーから2コーナーへと移っていきます。今日も逃げました1番のマーチリリー、後ろを3馬身離して先頭を無事正面に出ていきます。2番手には5番のマンガーシエンプロが引けました。この東の後ろ3番手に4番ダロンカジリアです。先頭までは4馬身5馬身、その後さかなく外6番ボンゴール、内は3番ケイシャクエースター、さらにさかなく9番グレースルビーに内からスイート2番のビッシーレイデン、追い上げて前に迫っていきます。まもなく3コーナー、後ろから3投目8番ラフリックページ、ここまでダロンパジリア、並びかけに行きます。3頭が広がって4コーナー、4番手内側からピクシーメイデン、グレースルビー、追い上げて直線コースに向かいます。かわしてもらえるか、5番のマンダーシュープのリードを1馬身から2馬身、内から1番手から4番のダロンパジリア、その後ろに外に切り替えてピクシーメイデン200を切って、グレースルビーも追い上げて現在4番手、しかし先頭は5番のマンダーシュープのリードを1馬身、岩手に上がってきたピクシーメイデン、1の順と3順だとしています。5番のマンダーシュープの先頭がゴールイン、2着は2番のピッシーメイデン、3着アルソンが最後の接戦、内側4番のダロンバジリア、離れた外に9番グレースルビー、3着アルソンは2頭接戦となっています。2着1番、1番やってるんで1番やってる。